FC 東京が5月12日に行われる明治安田生命 J1 リーグ川崎戦、午後7時半開始、国立で盛大にイベントを開催する、川崎との玉川クラシコに加えて、この日は J リーグ30周年に合わせて聖地、国立での開催とあって大きな注目を集めている、FC 東京はクラブスポンサーである、株式会社ニューバランスジャパン、協賛でニューバランスデーを開催。同日はニューバランス社が世界中でブランドを祝するグレーデーでもあり、ブースや新作商品の展示、国立競技場ならではの特別な演出などの企画を多数用意している。また、特殊効果花火とドローンを使った特別演出のファイアーワークスドローンショーも実施。国立競技場の上空を飛行する約200機のドローンによる演出に加え、屋根の上からは360度の特殊効果花火の打ち上げ、ムービングライトやレーザーによる照明、炎の演出も行われる。J リーグでは初めての実施となるドローンショーや、夜空に舞う青赤の花火にムービングライトの共演。FC 東京は、国立の夜を最大限に盛り上げます。ぜひお楽しみくださいと呼びかけている。人気クラブ同士が激突する国立決戦が楽しみだ。